ミヤマハコベは、ナデシコカハコベ属の多年層。茎の高さは10から35センチメートルになり、創生して分子し、はじめ車状するが、後に株は地面を這うように広がる。茎は円柱型で緑色をし、片側、または両側に毛が生える。葉は耐性し、葉芯は、卵形から心形で、長さ1から4センチメートル。 幅0.7から2.5センチメートルになり、先端は A 頭から生倉頭、または A 先頭で、基部はやや心形、長さ1.5センチメートルになる傭兵があり、基部と傭兵に長い難毛が生える。葉の表面は無毛、裏面の葉脈状に炎毛がある。下記は5から7月。花の小道は1から1.5センチメートル、1個が上部の葉液につき、 無柄、または細く長い有毛の花柄の先につく。学編は5個、長ょ円状筆心型になり長さは4から6ミリメートル、先端が鋭、形になり、背面に長さ1ミリメートルになる、長い白い難毛が生えるため、つぼみの状態で長い毛がよく目立つ。花弁は白色で5個、学編より長く、深く二列するので、一見十弁花に見える。 有水は10個あり、薬は紅白色になる。脂肪の上に普通3個の果中がある。果実は卵形から球形の果てとなり、長さは5ト、mm、ルで6列する。種子は赤活色になり、計1から1 5ト、mm、ルの人塩形で、表面は先端が丸い小突起物に覆われる。しばしば夏から秋にかけて平下げをつけることがある。日本では、 北海道、本州、四国、九州に分布し、山地の半日陰の水辺、谷沿いなどの湿り気のある場所に生育する。国外では、チェジュ島に分布する。和名に、宮間とつくが、特に宮山に多いわけではなく、低山でも割と普通に見られる。平地や山の、道端などに普通に見られる。小箱ベースメディアと比べると、花が大きい。 種商名セシリフローラは、ムガラバナノの意味。ありがとうございます。